本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございます。いろんなことやらせまして、でもどうでした、たまにはああいう胸郭も。このお風呂がいいですね。いいですか。ここ境目ないですね。あら、あ、そうなんですよね。まずこっち手出す、こっち手出す。エリちゃんはね、お父さんといくつぐらいまでお風呂行ってた。小学校4年生ぐらいまでかな。どうして入んなくなったの。なんとなく恥ずかしくなった。そうそう、目覚めちゃったんですか。そんなことないか。ちょっとね、ちょっとね、目覚めたのね、やっぱり一回り違うと可愛いわね、言い方が。ちょっとね、なんつったりしてね。えピンコさんも一回り違う。え、な、何年？ネズミ。あら、一回りちょっとだね。いやーね、やったね。やってないわよ。やった。一回り一個違う。でも、若くいたいと思いません？それはまあ、でもこればっかりはしょうがないからね。私人生の中で昭和22年生まれってのは一番若いのかなと思ってたんだけど、最近は40何年生まれとか。あなたは何年生まれになるわけじゃん。35年。あ、記憶に新しい。また35年。さ、35年したら何やってましたかね。え、大体35年頃って。35年頃って、35年の10円玉が値打ちあるでしょ。何ていうこと。そういうやだ。意外とさださと面白い人だと思います。楽しいね。楽しい、嬉しくて一緒にお風呂入れるなんて。私も一緒の思い出になっちゃう ね, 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 ね。ちょっとここはこの人いないと本当はいいんだけど。あ、お背中でも流しましょうか。え、お背中でも。え、背中か。いや、あの、いや、いらないね。いや、私、あの、ジュリーの背中流して。え、ジュリーの背中。私は結構でございます。まだほら。お、あ、